さあ始まりましたチープチャンネル、本日はサンスポカップ2回戦藤木浩様との試合です。実況萩野、解説はブルーノ、よろしくお願いします。シャシャース、始まりました。先頭で止まるよっと、これどうですか皆さん。これはあっちゃいけないやつな。ああさあ、ランナー1塁の後打った、これはショートゴロ、新加入の吉田がボト、ボト、おーっとこれショート誰よ、ショート吉田っす。あ、吉田か、新加入の吉田君。ああ、なんかいい、ノーアウト1、3塁でいい、ね、打った、これはこれはファーストかセカンドか、やっぱりカメラの充実してないな。そうですね、打った、これしかしバッティングしてるね。ライトオーバーですね。オーバーか、ライトオーバー、あー萩野だね。そうですね、僕の頭の上を越えていって、こんな1対0、狭い球場で頭を越えるは相当の、あ、だが三振、ツーアウトランナー1塁2塁ですね。そうだね、はい、ここでここでワンアウト、あと、あ、オッツアウトです。あ、ワンアウトですね。ワンアウトが、そしてレフトが、レフトフライ、レフトフライ、あ、取ったのか、アウトです。3アウトチェンジ。そうだね、はい、1回の裏チープの攻撃、ノルベルト、打った、うわ、ヒット、これはライト前ヒットですね、はい、そうだね。どうですか今のバッティングですか。いやー、初めて見たヒットかもしれない、ね、そうですね。2番佐藤がなかなか、おっと、ファーボール。そうですね、もう初回いい形 で、はい、でノーアウト1、2塁でバッター時が、トキモトがホームラン風の雰囲気で、いや、どう見てもホームラン風じゃないでしょ。おっと、タッチアップ、お、誰だよ、打った、サルゴロ、あと走ってないと、あと、てか、あと、足早い、足早い、足早い、あと、ゲッツよ、4番がチャンスを潰す、これどうですかね、平瀬さん。いやー、久しぶりに4番座った子ですよね。あったー、これは、超えた、これホームランですね。やっぱり4番があそこで、ゲッツになってから流れがいってしまいましたね。さあ、ピッチャーゴロ、平瀬が取って、1塁、はい、はい、きっちり。そう、あれですね、スタメン の、 あのいつものポンポンっていうあれが表記がなかったですね。そうですね、今日はあの事務局やる気ないんじゃないかな、うん、と思われます。はい、三振、スリーアウト、まあ、ホームランの1点ですね。で、吉田、おーっと、スイングやないかい吉田君、これ軟式のあれですね、うん、で軟式初打席だね。6番青木が、あーっと、これもあれですね、なんか簡単に終わりすぎてるね、簡単です、淡白ですね。うん、次のが、あーっと、これはセーフティーバントですか。いやー、体切れてないね。お腹の周り見ても分かるように、お腹の周り、前の座席にゲッツーなって人ももっとやばくなかったですか。いやー、まあまあ、それがチープじゃないですか。そうですね、はい、これファーストゴロですね。打った、これはピッチフライか、じゃあ水から行く、ピッチャーフライですね。うん、そうだね。ツアーと結構いい声出てますね、ライト、声はいいですね、うん、いや、この試合ちょっとファーストが静かだったんですよ。それは覚えてるんですよ、1ヶ月以上前ですけど、あのちょっと緊張してたんじゃないかなと。ファーストが本当に静かだった、平田まあ今年一発目っていうのもあるからね、うん、やっぱ緊張感ある、やっぱりそういう時こそ声出していかないといけないと思うんですけど、どうですかね、平田さん、うん、いやね、セーフティーバントで、あ、セーフティーじゃない、送りバント、そう、最近噂によるとね、声出すとバテちゃうっていう情報が入ってまして、うん、これはどうですかね、あ、フェア、アウト、ツーアウト3ですね。あーねー、さあ、3塁バッター片岡、釣るだろ、誰、打った、あー、けど珍しいですね、今の強引な感じのバッティング、あー、また3塁だ、なかなかね、まあいつものパターンだな、うん、あーっと、フォアボールですね。バッターも気づいてない。フォアボール。今日の平下選手はちょっと硬いかな。硬いと言いますと。ですね、ちょっと緊張かな。あ、なるほど。あーっと、これもう点入って。ああ、もう3対0か。いや、これで弾いて4-0ですね、確か。これ、もう一人帰ってるんで4対0ですね。またこれも嫌なところに落ちるのか、あ、まあ、取りました。あ、ショートフライですね、これ。そうだね、チェンジかと思ったけど、おお、完璧、これはいいですね、平下らしい、素晴らしいね、うん、さあ、3番時元、こいつもちょっとお腹出てるね、ああ、
ちょっとじゃないっすね。おいや、もっと出てる。もっと出てる。もっと出てますよ、今の。あれね、もっと出てますね。出してんだよ。だと思う。あ、やっぱ壁にぶち当たってますね、吉田君。みんな今日結構力んでますね。力んでますね。やっぱ力してますね。久しぶりに野球できる幸せ。うん、あ、ナイスボール。いいボール。喜びを感じながら。感じながら。固まる。固まるです。はい。どういうことですか。何もない。これはどこのフライですか。これはファストフライだね。はい、歌。あ、これは平志が。これ編集の関係なのか分かんないけど、みんな初級打ちだね、うん、何回とかも入れてほしいですね、ちょっと。あーっといった、これ。あー、久しぶりに来た。これぞ4番、これぞナイスバッテリーですね。今年はこの試合は4番座ってないけれども、うん、やっぱどこ座っても打てるっていうね、うん、おー、ナイスバッテリー、ね、これセカンドゴロ、センター前、セカンドがめっちゃ1、2以外でセンター前でした。あー、シフト引いてたな。もうちょっと打ってほしいな。そうね。うん。そしてシゲ。打つ。はい、ナイバッチ。センスの塊だな、この選手は。やっぱりね、何もない、もうね、これだけね、相手を来た。お、大丈夫、鈴木。セーフティー。ああ。いや。ただ。そして走る。一塁は？これアウトですかね。なんかね、このピッチャーなんか味がありますね。そうですね。やっぱり。これだけの打線を簡単に。ああ、これ抜けたのか、どっちなんだよ。抜けません。抜け、うん、この日。いやいや、抜けた。やっぱカメラの充実もちょっとしてほしいな。うん、もう一つの角度から起こしですね。ね、これじゃ YouTube 見てるじゃん、もう、うん、ちょっとね、ファンの皆さんにはちょっと申し訳ないな。ね、謝罪動画平さん出しましょう。うん、あ、これ打って。打って抜け。抜けます、フェアです、フェアです。あ、そして行く、もう行ってですか。ここで時元が実は挟まれてます。あ、1年間で挟まれてる。平田ジェスチャー、ああ。てか、2人で佐藤が挟まれて、そしてこの2人は見届けるですね。さっき見ましたか、クニーズ偵察に来てましたよ。いや、このチームでしょ。あ、そうなの、うん、あ、ピッチャー翔太に勝てますね。ピッチャー変わりました。スタート、背番号66、スタート。なんか二塁にぞ、ランナー。お、これはピッチャーゴロ。そしてきっちりと。お、きっちりと。やっぱフィールディングうまいですね。やってますね。うん、あ、正しいフィールディング。あー、いいバッティング。あー。いけるか、吉田。いけるか、そこ。いけちゃいましたね。まだ、あね、サードで。これはノルさんが、おい、ナイスファースト。ファーストゴロ、うん、これ平田がさばいて、ね、うん、よし、3対4、安定的のファーストだ、ね、お、ここで平田さんがまたサードゴロだ。どうしたんですか、サードゴロしか打つ気ないじゃないですか、平田さん。いやね、まあそうだね、やっぱ去年調子良かったからちょっとスイングが大振りになってますね。ちょっとそれ否めなくないですか。どうですか、色気出しすぎてるから。あっちゃいけないね、もうちょっと足を地につけて、おですか、あー、ショートゴロ、ちょっとあれですね、こう欲しいですね、この右下とかにこう何回何体何体何体もあるけど、バッターなんかね、ああいうスコアボード的な、うん、そうですね、そこはやっぱり ね、もうちょっとね、うん、これから事務局を含めてしっかり動画の編集技術を上げてってね、そうでね、やっていきたい、皆さんに楽しんでもらいたいですからね。あーっと、珍しい三振、今ちょっとあれですね、カーブ回転で逆に落ちてたように見えましたね。そうだね、あー、この子も同じ打球で、ね、セカンドゴロをやっぱ打つためにやってきたって言ってましたね。あ、そうなんだ、はい、その心は、その心ですか、うん、いや、特にないです。あ、聞いてなかった、はい、あー、じゃあしょうがないね、はい、で3対4で負けたと、なんかボロ負けしたイメージがあったけど1点差だったんだ。まあね、エラーたくさんあったからね、まあ、エラーたくさんあったし、まあ、やっぱり平田さんをね、4番に上げて、藤木孝様、ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあまたの動画で皆さん会いましょう。本日の実況は萩野、そして解説どうぞ。
ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。この動画がいいと思ったらいいねとチャンネル登録よろしく。グローイングかってね。Yes。